ハピキャンプレゼンツキャンプ大賞2024。キャンプ情報をはじめ、アウトドア、ライフスタイル情報を幅広く発信するキャンプメディア、ハピキャン。キャンプ大賞はそんなハピキャンのウェブメディア、テレビ番組、そして YouTube が連動して展開するアウトドア業界最大のアワード。2023年に発売されたキャンプ道具の中から実行委員が事前にノミネート商品を決定。それらを全4ジャンル9部門に分けて審査を行う。キャンプ大賞開会に先立ってこの2人からメッセージ。キャンプ大賞2024をご覧の皆さん、どうもおぎやぎです。おぎやぎです。よろしくお願いします。ね、キャンプ大賞っていうのはね、はい、ハピキャンの一大イベントとなっておりまして、ね、はいはい、まあ、これはもうキャンプ初心者、はい、まあ、ベテラン、まあ、クローと共に、はい、まあ、見てほしいと思っております。はい、まあ、毎回毎回もう全国のこのキャンプギア、うん、はい、から、まあ、優秀な作品を選んで話題になるらしいですけどね。すごいんですよ。まあ、そして我々おぎやはぎもですね、その中の一つ、うん、おぎやはぎ賞という、これがキャンプ大賞に負けず劣らずすごいって話を聞くんだけど負けず劣らずではないですけどね。そうなんですか。まあ、まあ、ただ一つの賞です。まあ、おぎやはぎは独断と偏見ですよね。はいはいはい、まあそうね、もう一般的じゃないです。我々が気に入ったものだけを選ぶおぎやはぎ賞も選んでます。はい、もう最初はあれですね、そのまだやったことない人なんかはこのキャンプグッズ使いたいからキャンプするでいいと思いますね。そこからでいいの、入りは、はい、何でも形からでいいんだよ。はい、それぐらいでいいと思うんで、はい、もう気軽に、最後まで皆さんぜひご覧ください。おぎやはぎの2人もキャンプ大賞を全力で後押し。いよいよここからは審査員による最終選考の様子をお届け。はい、皆さんこんにちは。ハピキャン編集長の大西です。審査員の皆さん、本日はお集まりいただきましてありがとうございます。去年に引き続きですね、ここから、ハピキャンプレゼンツキャンプ大賞の最終選考を実施いたします。今年もノミネートされた道具が、全てこのキャンプ場に集まってますので、後ほどみんなに見ていただこうと思います。キャンプ大賞2024の審査員は全10人。ベテランから人気 YouTuber まで幅広く各方面のスペシャリストたちが集結した。はい、このメンバーで審査していただきます。皆さんご視聴ですかね、準備は。はい、それではハッピーキャンプレゼンツキャンプ大賞2024開会します。おー、キャンプ大賞2024スタート。最初の部門はファミリーテント。ノミネートされたテントは全部で8品。これらのテントを企画性、デザイン性、機能性、コストパフォーマンス、市場浸透性の計5項目各10点満点で採点。年間最優秀賞に輝くのは一体どのテントなのか。まず壁が立ってるから、うんうん、隅っこまで全部使える。あ、なるほどね、はい、デッドスペースがない、あのこうかがむ場所がない、あ、腰がいい。そう、まず審査員が注目したのはチャムスブービースクエアテント4。チャムスらしいカラーリングとレトロな見た目が魅力のスクエアテント。うん、この小窓が、あ、かわいい、うん、そう、この小窓とか、なんだか窓枠っていうの、これって、うん、かわいいですね。かわいいですね。これインナーは後付けで、インナーだけ後付け、うん、ポールは何本ですか？4本なんだ。これが4本、まっすぐ4本、あ、四隅だけ、あ、ポールを立ててるのか、タープみたいな、うん、あ、なるほど、非ディリズパタープみたいな感じでポールをまず立てて、でそこにはめる感じなんだ。 それ簡単かも。超簡単、一人でも全然設営できそう。四隅だけペグダウンすればもうこれだけ立てれば、ロープ張ればもう倒れないので楽に。面白い、意外と風にも強い、強い、ね、うん。外見の可愛さだけでなく居住性も抜群。かがむ必要のない十分な高さも嬉しいポイント。キャノピーを跳ね上げれば多彩なレイアウトを楽しむことができるスクエアテント。続いてのファミリーテントは、
売れるか売れないかでいうとやっぱり型はそれなりに絞られてますよね。うん、でも人気ですよね。人気が人気ですね。シェルターとかね。こちらはミニマルワークスグロット。スタイリッシュなデザインが特徴的なトンネル型テント。広々とした前室は使い勝手抜群。小物の収納に便利なポケットや巻き上げ部分の絞りなどユーザー思いの工夫が随所に見られる。設営はしやすかったですか。そうですよ、ね、これは設営しやすかったです、ね、後ろ止めてもう、うん、入れて後ろ止めてこうですか、うん、そうです。通気も多いし、あ、通気もね、うん、確かに。これがまあ前後全部開くし。そうなんですよね。前も開くの、まあ、だからシェルターとしてもあれですよね。そうですね。だからまあこの辺なんかも、あ、確かに。そう、ジッパーがまあダブルになってるから、で傘になってるし、開けたい時は開けれるしみたいな、はい、うん、雨降ってても昨日なんかも良かったですよ。うん、まあ、このサイズだったらいいし、うん、でインナー TC、ね、そうですね、インナー TC でした。すごい質感のいい、どうぞ、質感がいいのか一瞬 TC なのかこれって思うぐらい質感がいい。続いてのテントはアルペンアウトドアーズ AOD4。 オールシーズン使える汎用性の高さと圧倒的なコストパフォーマンスを持ち合わせるファミリーテント。 TC 素材のルーフフライにより遮光性、耐久性が向上。多くの箇所にメッシュを採用したことで通気性を保ちつつ虫除けもできる快適さが特徴。安いですよね。安い、うん、全部開くんですよ。全部開きますね。全部開いて上が TC ってことはある程度やっぱ湿気も抜けますかね、うん、普通の防水コーティングしてある生地よりも、うん、直射日光も強そうです、うん、ちょっと気の利いたとかああいうレジチェーンとかもうまいことしてますからね。本当だ、うん、いいなっていうのがちょっと気が利いてます、ね、最初からついてるっていう詰め込まれてる、うん、ここのなんか立ち上がりがあれ、ここあれみたいですよ。あ、割と雨降ってても こうですね、うん、ここまでこう広げられるから換気取れるスペースになってるし、風も抜けて、うん、日は遮ってくれて、うん、考えてるな、うん、もうこれ4代目なんですよね、 AOD シリーズ。そうか、世代も4世代目ですかね。すごい進化してますね、うん、続いてのテントは東京クラフトウィングフォート。シンプルながら個性を感じるデザインが特徴的なトンネルテント。抜群の快適さであらゆる場所天候に対応したオールラウンダー。でもやっぱりこのタープがめちゃくちゃ特徴的な気がする、うん、大体だってさ、ここでチャックをさ入れたくなるじゃん、ね、ね、だってここで出るんだからさ、ね、この辺りでチャック入れたくなるところをぐっとこらえて1枚にしてる。これ閉めた場合は、うん、もうそう、あっちから出るしかなくなる。そう、だから入り口出口の数が減ることが強度出るか湿度出るか。そうだ上がいいからね、上。さっきもね。上って。ほら、これ遮光性。遮光性の。遮光性どのぐらいなの？やっぱりこう、スカートがつきながらこういう遮光性もやってるから、まあ、オールシーズン。やっぱこれ一つ持っとけば、日本のキャンプ通年行けますよ、みたいなことを多分考えてやってるんじゃないのかな。なるほどね。中から見てわかるけど、やっぱりこの、さっきの外の、うんうん、このタープ部分が結構目隠しになっていいですよね。あ、そうだね、ちょうどこう斜めに。そうそうそう、うんうん、今あっちのテントちょっとこう隠れてるじゃないですか、うんうんうん、中にこもりながらもちょっとこう外の景色とプライベート感のこうバランスみたいのが、ね、隣と目が合わなくできるっていうね。もうこのテント1個持っとけみたいな、ね、でもこれは迷うとこよ、アルペンとこれか。確かにね。で、この屋根がどう出るかだよ。この遮光性がいいっていうのと、でもその代わり通気性悪くなるじゃん。だからアルペンの TC の方が、ちょっとこもってるもんね。そう、ちょっと今暑いの。アルペンのはここあったかいの。ここが
TC だったんだよ上がね。そう TC で、しかもメッシュだったから、そこが懸念側あるけど、でもまあこのタップとか面白いけどね。これをよく知って購入って感じかな。使いこなせるのはいい点と。いい商品が集まっているからこそ頭を悩ませる審査員たち。続いてのファミリーテントは村子クラーケンテントシェルター。安定性と耐久性に優れたジオデシック構造を採用。ベンチレーションは全8箇所と通気性にも優れた一品。まずやっぱりなんかすごいこのブラックなスタイリッシュな見た目が本当目を引くなって感じですよね。他のキャンプメーカーにはない感じで、まあ、村子唯一無二だなっていう感じはしますね。あとはインナーをこうつけたりとかすれば、まあ、つけたり取り外していろいろとこう使い方の幅は広いんじゃないかなっていう印象はあるので、あの響く人には結構響きそうなテントって感じですね。続いては男性審査員が頭を悩ませるこちらの商品。男だけでこれを使ってるのって、可愛くない？可愛いのかな？ダメかな？うん、恥ずかしい。恥ずかしいか、うん。やっぱこれ女性あってこその絵面が成立しそうで。議論が交わされたのは小川ピレウス。アウタークロスポールが個性的な吊り下げ式テント。室内の高さは2メートル以上と居住性抜群で、フライシート、インナーテントともに TC 素材を使用した保温性や通気性に優れたテント。やっぱ横がだいぶ空いちゃってるから雨が嫌ですね。あそこ溜まっちゃうからな。やっぱ溜まってますね。うん、だから昨日ねだいぶ溜まりましたよ。やっぱり、インナーなしで使ったりした方が使いやすいのかな。なんていうかフロアか、通せみたいな。そうっすね、もうハンドマとかにしちゃった方が楽かもしれないですね、やっぱ女性浮きはいいですか。いいじゃないですか。どうですか。いや、いいと思います。続いてのファミリーテントは MSR ハビスケープ 6P。 冒険家から高い支持を得ている MSR によるドームテント。2カ所の出入り口により風通しが良く、夏でも快適なキャンプが可能。テントの内外からアクセスできるポケットも使い勝手抜群。なんか広いんですよ。めっちゃ広いですね。さっき入ったあの立ったまま入れるのも、インナー外してフライだけで自立したらもっと良かったなとは。さすが、まあそうだね。そうだって意外とね、あのまあ、宴会とかその土足で入れるところがシェルター的な感じのやつやればもうちょっと汎用性高かったかなとは思うんですけど、でも MSR をこう10万で買えるって言ったら、この大きさ、しかもこの大きさでね、ちょっと MSR 好きとかは欲しくなりますよね。だからこれ、昨日設営もしたんですけど、もう圧倒的に設営も楽なんですよ。でしょうね。めちゃくちゃ楽。やっぱりもともと三角用テントだから、そうそう、同じだからね、ほんとに。そう、速さとか隅止めて、あとポール入れてポチパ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 チみたいな。意外と程度とくね、違いますよね、他のテントと。なんかもうガイロープの細さとか、確かに確かに、そもそも考え方が、そうですね、作り方が全然違っての7キロ切ってるのかな。で多分キャンプでこの大きさでは被んないだろうし、絶対絶対そう思ったこの今いい、青いテントってあんま流行ってないから、そうそうそう、この綺麗なこの色、これ絶妙な色出してきたよね、またこのブルー。いや綺麗、ブルーいいな。ファミリーテント部門最後のノミネート商品はロゴスプレミアムエーコンパネルエバードーム L。 ファミリーでゆったり使える大型ツールームテント。どんぐり型の独自フレームで高さ220センチの広々とした空間を実現。でやっぱくるくるジッパーがお気に入り。くるくるジッパーみんな評価してますね。ね、それね、すごい、ね、確かにありそうでなかったもんね、これ。あ、ないんだ意外と。あんまりないよね。あとトンネルっぽい形だけど一応フレームがちゃんと、そうですね、こう X であるから、風にもちょっと強そうじゃないですか、この
他のちょっと細めのポールのトンネルよりもね、この微妙にこの高さを出すのが特徴的ですよね。この辺もね、一番トップに来てもこの紐のおかげで。なるほど、本当だ。これ何なんですか？ベンチレーターがここにあって、そこにベンチレーションあるんですね。背の低い女性でも紐が長いから、なんか本当細部にこう細かいところに気を利かせてますね。すごい。以上でファミリーテント部門の審査は終了。さあ、ファミリーテント部門終わりましたが、皆さんいかがでしたでしょうか。うん、あーだこうだ言いながら回ってくれてましたけど、言いたい放題行ってきました。言いたい放題。それではファミリー部門、ファミリーテント部門、最優秀賞の発表です。ハピキャンプレゼンツキャンプ大賞2024ファミリーテント部門最優秀賞に輝いたのは、アルペンアウトドアーズ AOD4。 オールシーズン仕様の圧倒的なコストパフォーマンスと細部までこだわった機能性が高評価。進化し続ける AOD シリーズの新作テントが頂点に立った。はい、では続いてはサロディオテント部門ですね。じゃあ皆さん早速審査していきましょう。はい、お願いします。お願いします。続いて審査するのはソロデュオテント部門。ノミネートされたのは全部で6品。これらをファミリーテントと同じ項目で審査。一つ目のノミネートギアはミニマルワークスグアバ3。居住性、耐風性、デザイン性と3拍子揃ったテント。3本のポールで構成される立体構造により、風に強く安心感のある空間を演出。メッシュ窓も5箇所に配置され、風通しにも優れている。まずこのデザインがすごい、色味が目を引きますよね。なんか昔こう見た気もしないでもない色合いですけど、それをこう今風にリデザインうまくか、うまく取り入れたんじゃないかなと。なんかこの辺のファスナーとかも、そう、止水ジッパーは ねすごいなと思った、これをここに使うのはすごいですよね、贅沢。張りも良くて、多分雨もたまりそうになく、真ん中へこみができてるけどちゃんと横で落ちるようになってるんで、そこは上手だなっていうのと、ポールのクロスするポイントが数箇所あるので、これだけの本数でよくこんだけの何箇所もクロスのポイントを作ったっていうのは、素晴らしい、素晴らしいデザインです、はい、丈夫だろうなと思います。続いてのノミネートギアはニーモタニオズモ。アメリカのメーカーニーモによる日本向けの山岳テント。広々とした空間と隅々まで工夫された抜群の機能性が特徴。タニの進化版ですからね。やっぱなんていうんですか、満足度はもはや高いから、それを、ね、安心感あるってことですよね、それをなんかアップデートしたものだと思うともうさらに納得がいっておすすめしやすい。あとこれ生地もリサイクルでね、ちゃんと環境にも配慮されてるっていうのはやっぱりなんかアウトドアメーカー多いよね。はい、進んでるなというかアメリカだなっていう感じしますね。伸び縮みがね、たるみがないっていう、起こりにくいって書いてあるけど、そういう悪天候の時でも、長時間雨に降られてもちゃんとテンション張ったまんまで安定してちゃんと自立してくれるんでしょうね。各身長いくつ？これ180ですね。2m。 ああ、ありがたいですね。ちょっと潜ってみてください。そうなんですね、180って割と選ぶんで、お、あ、足いっぱい、でもいっぱいいっぱいだね。起き上がるときにちょっとつらないぐらいか。そうですね、まあでも本当にジャスト。寝袋入ったらまあまあ当たるのか。あ、そうですね、寝袋入るとね、ちょっとこうやって斜めにね、そうですね、ちょっと逃げて、
中から換気がシステムがこうやりやすいのはいいですね、ここで。ちゃんとこのバスタブも高いし、なんかむしろここがちょっとびしょびしょの時はこれぐらい高い方がなんかちょっと安心感、帰ってくるの嫌だからな。そうそう、ここでこう、あ、来るっていうのがないから安心ですよ。いいですね、みんな安心ですよ。高評価のニーモに続くノミネートギアは 0g L チャルテンゼロボーン V2、 悪天候でも安心して使えるハイカー向けテント、わずか3分で設営可能ながら安定性も高く美しいシルエットに仕上がる、まあ、両サイドから出れるのいいですね。いいですね、はい、なんかこれがあれですね、蓄光の素材、こういうディテールが光るようになって、うん、まあ、夜でもジッパー見失わないっていうのは。他にも室内から開閉可能なベンチレーションも搭載し、ハイカーにとって嬉しい工夫が施されている。続いてのノミネートギアはネグラ前広ドーム、テントでゆったり過ごしたいバイカーの願いを叶えたテント、その名にたがわぬ広い全室が最大の魅力。3方向の出入り口は自由に開閉可能で、シチュエーションに応じて快適にキャンプを楽しむことができる。まあ、値段も含め、うん、なんか初めてのバイクツーリングキャンプにはのテントにはいいんじゃないかなという感触はします、ね、5万円切ってて、ね、いいですね、うん、買いやすいかなと、うん、あとこのキャノピーっていうかね、全室さらに広げられるんですか。そうかそうか、まあ、そのポールを持っていけるかどうかはまた別として、確かにさらに今日拡張はできる。これは気持ちいいです ね、 ね、ここのポール2本だけ多分別で持っていけば、はい、まあ、より広い空間になるかな。ちょっと座ってみてください。こんな感じですね。こんな感じで見えますか、富士山が俺には見えてる。ここに僕の愛車があります、ね。わかるわかる。これでこうチビチビやるんでしょう。という感じです。男心をくすぐる前広ドーム。続いては今までとは一風変わったこちらのテント。これは昔ながらのこのポールの使い方は、うん、もう鉄骨好きにはたまらないだろうなと。レトロな雰囲気漂うこちらのテントは天幕デザインプリン、フィールドで際立つツートンカラーが特徴。素材の使い分けやアレンジの多彩さなど、随所に天幕らしさが盛り込まれた吊り下げ式テント。で、まあ、インナーもね、うん、まあ、その TC でありながらこの雨が当たる部分とか、うん、そうそう、ちゃんとポリになってるからね。やっぱこの辺はちゃんと考えられてる、ね、うん、さすがねっていう感じですね、うん、そうですよね。あと細かいところだけど、ちゃんと補強すべきが補強されてるんですよ、ここのこういうとこね、こういうの最近ないの多いから。そうですね、そう。でも横にも出入りできて、そうそうそう、跳ね上げて、そうですね、で後ろはちょっとかわいい窓が、うんうんうん、そうついてるんで色もね、うん、まあ、そうですね、ちょっと紅色、うん、タルトっぽい黄色い世界です。そうですね、うん、でも全体的にすごくいいと思います、うんうん、ソロデュオテント部門最後のノミネートギアは DOD 家テント。 DOD らしさが光る可愛いルックスのロッジ型ツールームテント。デザイン性と快適性を兼ね備えながらも5万円を切るコストパフォーマンスが優秀。はい、これね、これまあ色合いは落ち着いてる。そうだね、うん、でけえな、なかなかこうデュオテントで大きいと思ったけど、で開けると、うん、はい、まあ、リビングスペースが分かれてて、はいはい、まあ本当お家っぽく過ごせるねっていう。背高いね。だいぶ高いね。設営どんな感じなんだろうな、うん、届けば OK よ。あ、4が届けば何センチだっけ。57。うん、まあギリギリだな。この広さは4人ぐらいいけるじゃん、うん、だけどインナーが2人ぐらいしか寝れないんだ確か。本当、うん、あ、
まあ2人じゃないだってここで寝れないから、ちっちゃい子がいる、ちっちゃい子が4人ぐらい乗れるちっちゃい子がいる家庭だったら4人、ね、こっちの、そうね、こっちの短編で寝れればね。短編で小学生が4人寝れるテント、うんうん、なるほどね。小学生用宴会テント、小学生の遊び場だ。あ、プレイルームとしてはいいかも。いいかも。まあ安心して老若にゃんにゃん、そう、老若にゃんにゃんを遊べるテントですね、うんうん。用途が違うため判断が難しいソロデュオテント部門の審査もこれにて終了。それではソロデュオテント部門最優秀賞の発表です。ハピキャンプレゼンツキャンプ大賞2024ソロデュオテント部門最優秀賞に輝いたのは、2位もタニオズモ。濡れてもたるみづらい生地や広々とした前室など、機能性については他の追随を許さない圧倒的な点数を獲得。日本の山岳シーン向けテントがキャンプ大賞の頂に立った。続いてはファニチャーカテゴリーです。ここに実はずらっと並んでますけども、今回はリビングテーブルとコンセプトテーブルとチェアの3部門に分かれて審査してもらおうかなと思ってます。じゃあまずはリビングテーブルから皆さん見ていただければと思います。はい。続いてはリビングテーブル部門。ノミネートされたギアは全部で5品。まず審査員の目に留まったのはオンウェイダブルテーブル1。木目調の美しい天板と佇まいが自宅のインテリアにも調和する大型テーブル。無段階の高さ調節に加えて可動式のエンドパーツにより様々なスタイル地形で利用できる機能性抜群のテーブル。ここロックがついてるからそうっすね、勝手に降りないですね。はい、開けてこれどんな角度でもいけますね。そうっすよね。あとこれっすよね。これを多分これが動くことによってなんかやっぱちょっと斜めとかでもちゃんと岩場みたいなとこでもそうですよね。水平に、はい、まあね、まあ値段はちょっとあれですね。そうですね、ちょっとすぐには買えないです、はい、これなんかさっき見たんですけど簡単なんですよね、畳むのが。これなんかまあ閉じてで柄、ここでカチってロックされるんですよね、はい、あ、本当だ。だからもう動かないし、やっぱ高いテーブルっていいんだな。そうですね、いいっすね。だからこんだけ薄いからうまいこと車とかに入れられますよ、ね、はい、確かに畳めないからある程度大きい面積がいるけど、はい、薄いから、薄いから確かに。比較性抜群のオンウェイのリビングテーブル。続いてのノミネートギアは小川ロールテーブル M。 軽量かつ頑丈なアルミ合金製のローテーブル。高さは2段階調整が可能で足を差し替えるだけの手軽さが魅力的。結構ね、この小川のこの特徴的な、はい、最近使うこの天板ロック。あ、そっちはついてるんだ。そっちはまるだけなんですけど、こっちだけでこうロックできる。あ、それはすごい。そうそう、だからこれちょっと最近小川が使ってる。へえ、ね。これだけで、はい、取れるってこと。あ、あれがなんか引っ張ったりするとゴムが劣化するから。劣化するし、なんか、はい、あっち行ったのにこっち行ったらまたそっち取れたみたいな。あ、そうあるあるある。 そういうのがもうこれでなくなったんだ。そう、ストレス解消です。それはストレスだいぶ減りましたね。え、これは あれか、はめ込む場所で2段階になるのか。カチャカチャじゃなくて足変える。あ、なるほどね。こっちもね、これでもっと低くなるってこと。そうです、そうです。コットとかによくあるような、うん、意外とこういうなんかサイドの
箱とかもかけられるようになっていたり、そうそうそう、あのメッシュポケット、このメッシュポケットって案外使えますもんね。そうなんですよね。これもセットなんだ。ここセットで付いてるから、意外に使い勝手はいいのかな。お買い得かも。うん、でね、このサイズだったら、この高さだったら結構座敷的な、うんうんうん、いいんじゃないですか、宴会に。宴会、宴会すぐ宴会したくなっちゃうから。すぐそう、はい。続いてのノミネートギアは、フィールドアラタン町折りたたみガーデンテーブル。とにかく大きな天板が目を引くコスパ最強のテーブル。グルキャンやバーベキューなど人が集まるシーンに最適。このサイズでこの安定感でコスパ最高ですね。なんかキャンプ道具っぽくないっていうか、もはや。そうね、もうキャンプ持っていかないよね。で、こう収納サイズこのサイズですよ、はい。あ、このサイズで収まるんですね。そうそうそう、あ、そうですよね。まあ入るっちゃ入るけど、はいはい、きっと重いし、はい、うん、まあ、でももしかしたらファミリーキャンプとかで子供が手が届かないところにいっぱいちょっと荷物を置きたいよみたいな時には、これぐらいの高さでこれぐらい大きいのあると、ちょっと1個持っててよかったなみたいな、あの車大きい人は。続いては一変してコンパクトなテーブルが登場。ドベルグハビットテーブルコンパクト。フラットバーナーをセットできるおしゃれなデザインのテーブル。料理にこだわるキャンパーにもってこいの一品。なんか焚き火との相性も良さそうですよね。あ、良さそう。だから溶けないもんね、うん、でもいいんじゃないですか、熱いのも置けるし、うん、まあ、サイズ感もね、ちょうど本当にソロとデュオで、うん、ね、いいですね。あと低いから案外その何大きめのお鍋とか、うん、ダチョウ分とか置いてもなんか大丈夫そう、うん、6キロありますからね、うん、なんだかんだ、うん、あ、これ本体がね、本体、うん、しっかりしてますね、うん、やっぱこういうのここ数年ちょっと増えてますよね。多いですね、うん、何々に合わせて使えますよとか、うんうん、ね、フルな感じの、うん、あ、やっぱりこれあれなのか、え、どういうこと。あ、でももう置いたらこれ置けないですよ、使えない。そうなんだ、うん、なるほどね、うん、もうちょっとなんか高さがあって使えるようになったらいいんですけどね。そうです ね、なんか閉めても使えるみたいな、うん、もったいない、これ単なるもう邪魔ですわね。うんうん、そっかそっか。リビングテーブル部門最後の一品は DOD 何気にテーブル M。 手頃な価格ながら3段階の高さ調整機能を持つ優れたテーブル。やっぱりDOD と言ったら名前がね変わってるんですけど、これ何気にテーブルって何が何気になんですかね。知ってます？何気に、何気に？ちょっと見たんですけど、はい、何気に全部の部分が何気にいいよみたいな、うん、何気にいいテーブル、それはあのニュアンスなんじゃないですか。高さだったり広さだったり、あ、なんか一つだけが素晴らしいというよりはなんかこう、あ、全体的にバランスが何気にいいテーブルなの、うん、私一人でも全然持てんじゃないかな。持てるでしょうね。あ、持て、あ、何気に軽い。何気に、何気に軽いかも。何気にがいっぱいあるんだよね。何気にが ね、 ね、もうちょっとグラグラしないといいなとか思うけど、でもそれであんまりがっしりしたら何気に重さが、値段が変わったりとかね。確かに少し固定がないかな。そうですね、何気に悪いもうちょっとポイントそう、もうちょっとポイントだけ ど、 でもこのコスパのためにはそうですよ、ね、この面倒くささも全体のバランスがいいですよね、うん、なんか絶対そういうの考えてますよね、1万円以下で作るみたいな、うんうん、あ、なるほどね、うん、メーカーのこだわりを感じられる商品ばかりが集まったリビングテーブル部門。最優秀賞に輝いたのはこちらのテーブル、オンウェイダブルテーブル1。無段階の高さ調整に加えてかゆいところに手が届く角度調整機能が高評価。卓越した機能とデザインであらゆるシーンにフィットする万能リビングテーブルが頂点に輝いた。はい、続いてはコンセプトテーブル部門です。これは今年新設した部門なんですけども、まあ、汎用性のあるリビングテーブルとは違って、こう
キッチンとかこう用途に応じて、明確な使用用途を持った、テーブルを集めてみました。はい、それでは早速、審査していきましょう。コンセプトテーブル部門のノミネートギアは全部で5品、それぞれが何かしらに特化した個性あふれるテーブルが集まった。めちゃめちゃ売れますじゃん。マジそうなんですか。もう入荷して瞬殺でしたよ。キャンプギア専門店の店舗責任者も驚きの人気を誇るのは、行き来サイドテーブルオーク。ナチュラルな風合いで自宅にも馴染むサイドテーブル。どの辺がいいんですか。まあ、だから行き来 のチェア持ってる、ね、持ってる人にちょうど良かったとか。で結構天板湾曲してるじゃないですか、はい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 、だから物がやっぱ滑り落ちなかったりとか、で足がやっぱネジ式とかだから結構がっつりはまるから、うん、安定感もやっぱいいっすよね。確かに3本足の割にはいいですね。家に欲しい、そういう感じですね。キャンプじゃなくても家でなんか飾りたいとか、うん、確かにそれもインテリアも、デザイン性が高く評価された行き来のサイドテーブルオーク。続いても唯一無二のビジュアルを誇るテーブルが登場。もうこれこそこうやって高さいいね、囲んでね、やりたいですよね。高さいいですよね。だからちょっと飲みながら、しかもこのデザインでね、高さも変えれるようにちゃんと考えられてる、うんね、独自のルックスを持つこちらのテーブルはトリパスプロダクツフレキシテーブル。ウッディ、ブラックの2色で組み合わせは自由自在。さらにオプションパーツを使用することで汎用性が高まるテーブル。なんかオプションも結構つくって言ってましたよ。そうそう、オプションがね、結構あるんですよ。こういう角、なんか角が横にここに刺さるみたいな。なるほど。でここに引っ掛けられたりするんですか。うん、はい。ああ、ここにね。そうそう、だからこうちょっと自分のなんかこう荷物とかこれかけれるんじゃないですか。なるほどね。ちょちょっとかけてる。そうだね。ここに刺さりましたよね。あ、これ全部が刺さる。そう、内側にも刺さるね。あ、内側からもいける。トリックプレーだ。内側いいっすね。続いて審査員の目を引いたのは、いやこれね、あの定番というか、あれインテーブルあったあれありましたね。こうずっとありましたよね。そのなんちゅうんだろう、ちょっとこう特化型にしたってことですかね。さらなる進化を遂げたのはロゴスアルコールバーナー用テーブル。名前の通りアルコールバーナーの使用に特化したコンセプトテーブル。物が落ちにくいように設計されたトレー型の天板も嬉しいポイント。これなんか風防はセットなんですか。風防は別、それついてます。ごとくだけセット。ごとくでもなんか分厚く、だいぶごついですね。結構しっかりしっかりしてる。アルコール別売りするの。別売り、別売りね。アルコールバーナーは別だから。これからアルコールストーブ始めたいっていう人はもうこれ一式で買えるからいいんじゃないですかね。あ、テーブルごと、全部テーブルごと。あの、ね、たまにね、それこそこういうウッドでやっちゃうとやっぱりアルコールこぼしちゃうとき怖いですけど。なるほどね。あ、それはそうかも。確かにごとくとかね、風防ストイックだからね、基本的に。続いては柔軟な発想により生まれたこちらのテーブル、キャプテンスタックステンレスハンギングテーブル2段。焚き火周りのアイテムをひとまとめに収納できるラック機能を持つテーブル。天板は取り外しも可能で自分なりの使い方が楽しめる自由度の高さが魅力。なハンギングテーブルなんだよね、一応ね、うんうん、ここがね、どうなんだろう、頑丈ではない。夏場暑くなるんだろうか。あ、なるんじゃないですか、ね、そうですね。そう、今冷たいからいいけど、うんうん、でもよくある木製のよりは丈夫さがあるので、少々重たいもの、ちょっと無茶し、無茶しちゃダメだな。そう、ね、でも、まあ、そうそうそう、うん、私はこの中で一番欲しいのこれだ。私も、値段がさ、まあ安いっていうのと、うん、あとやっぱ可愛い、なんかそう、焚き火テーブルちっちゃくしたって感じの可愛さ、うん。女性審査員たちの心を掴んだのはベルモントチルサイドテーブル。コンセプト通りリラックスタイムのお供に適した絶妙なサイズ感が特徴的。収納サイズもコンパクトでキャンプだけでなく
ハイキング用としても重宝間違いなしの一品。あと鍋を私結構ウッドテーブル使いがちなので、うんうん、鍋そのまま置くとウッドテーブルってほら後つくじゃないですか、ね、でそういう時に何も考えなくて置ける場所みたいのが1個あると楽だなと思った、うん、なるほど。足出さない状態でそのまま、あそのまま確かに天板だけでも使えそうですよね、うん、それは確かにいいかなって、うん、汁の時に、うん、ちょこっとテクニック的なお花見シーズンとかにもいいかもしれないですね。以上5品がコンセプトテーブル部門のノミネートギア。独自路線を走り抜き最優秀賞に輝いたのはベルモントチルサイドテーブル。圧倒的な軽量感を誇るコンパクトテーブル。ステンレス製の天板は使い勝手が良く、サイズ感と相まってさまざまなシーンで活躍する汎用性の高さが受賞の要因となった。ではチェア部門審査していきましょう。お願いします。続いてはチェア部門。ノミネートギアは全部で5品。コンセプトが重なることなく独自性を持つアイテムが出揃った。一番面白かったのはチカさんが座ってるやつが、おおってなった。こちらは小川ハイアンドロー2ウェイチェア。高さを変えるとカラーも同時に変わるのが画期的なリバーシブルチェア。そんなハイでもない、うん、そんなハイ中間ですね。40センチぐらいですか。そう、ダメ。まあ面白いですよね。そう、小川でこのカラー使わないですか。それもありますね。まあ裏切った感じがしますよ。あ、ね、高さも変わるからあれか、ちょっと腕の肘置きの感じも違うのか。ああ、ね、この時は肘置き欲しい感じですよね、うん、高くなった時は立てた。さっき座った時は、いや、たそうじゃない、もう座ると、うん、完全に落ち着いちゃいますね、うん、本当に。そうですね。審査員も思わず動けなくなるほどの座り心地を誇るのはユービアン神楽。高級家具のような存在感を放つデザイン性に富んだチェア。まあ座椅子に近いんだけど絶妙な高さかなっていう。足も多分そんな、そう、投げ出せば疲れも気にしなくてもいいかもしれないですけど、深さも含めて絶妙な気がしました。あぐらをかける座面の広さはロータイプの焚き火台と相性抜群。家具屋さんの作品みたいな感じですね、うん、あそうですね、うん、木も、まあ、もう素晴らしい素材を使われてるし、金物が真鍮っぽくて、うん、真鍮か、あ、そこ真鍮なんだ。じゃあネジとか使わないんだね。そう、うん、そう、こちらは真鍮の無垢材を使用しており、十分な耐久性と見た目の美しさを兼ね備えている。僕座ってるのクイックキャンプさんのローバーチェアなんですけど。続いてのノミネートギアはクイックキャンプローバーチェアハイタイプ。人間工学に基づいた背もたれの角度が長時間の利用でも心地よさを提供。肘掛け下のフックや背面のポケットなど収納性にも優れた一品。値段がとても良心的なお値段なんで、長く座ってられる、まあ、オーソドックスな椅子かなって気がしますね。一番座りやすそうな高さですね、うん、大定番。どう、小石さんどうですか。一番私ね、例えばオーソドックスな感じなんですよね、まあ、よくある焚き火チェアというか。こちらはワイルドシングス GL チェア TC。 人気ブランド鎌倉天幕とのコラボアイテム。安定した座り心地に加え TC 素材を使用しているため、焚き火を存分に楽しみたいキャンパーにおすすめのチェア。意外とやっぱり椅子ってこの手すりですよ。あ、わかります。ここがあるかないかで人間工学的にもそうらしいんですけど、あの安定するらしい。手のやり場、ほら、ほら、近さん今ほら当たっちゃって大丈夫。いや大丈夫じゃないかも。なるほど。ここが一番普通だな。座る前からもうイメージできちゃうから、ね、うん、もうそうそうそう、あ、これは大丈夫な椅子だって思った。
なるほど。この辺の質感もいいですよね。やっぱちゃんとしてる。そうで焚き火に強いって書いてある。入ってるんですね。パッド入ってるから。やっぱり質感が。パッドがすごいしっかりしてる。ライトしっかりしてる。座り心地がいいからって体にいいわけじゃないですか。あ、そうです、うん、だからそうなると本当悩む。確かに長時間座るからね、うん、キャンプって、うん、重視するポイントが人それぞれであるため審査の難しいチェア部門。続いてはおぎやはぎ賞にもノミネートされたこちらのギア。で、野毛さんがね、さっきからこう王様のように座ってますね、うん、これおぎやはぎのハッピーキャンでも使ったことあるんですよね。コールマンエアカウチグレージュ、自宅でもくつろげるアウトドア用ソファー、オプションの電動ポンプを使用することで1分以内に設営が完了。付属のキャリーバッグを使えば外への持ち出しもスムーズだけど、どうすかね、まあ、アウトドアでってなるのか家でってなるのか。そうなんですよね、難しいところですよね。キャンプでじゃなくても、うん、まあでも用途はあるような気はしますけど、ね、そうですね。だからまあ膨らますのに絶対ポンプが必要だしっていうところで、そうそうそう、やっぱりそこがアウトドアに1個持っていくかどうかっていうところもあるし、ね、ただまあ家にもあるかどうかっていうのは分かんないですけど、うん、でもなんか年々あれじゃないですか、エアー系のソファーってやっぱあんまり座り心地も良くなかったですけど、これなかなかいいですよね。そうそうそう、あ、そっかそっか、なるほど。で下はね防水になってるし、でねペグループもついてるから固定できるし、あ、そうだそうだ、そう外で、そう外で持ってっても一応飛んでかないように。一応こういう外で使う、一応まあ下のね素材も変えてあるから、そういう風に同じキャンプ用というかアウトドアチェアでもこんなに違いがあるということですね、うん、面白い。はい、チェア部門の審査はこれにて終了。それではチェア部門、最優秀賞を発表したいと思います。ハピキャンプレゼンツキャンプ大賞2024チェア部門最優秀賞に輝いたのは、小川ハイ&ロー2ウェイチェア。リバーシブル仕様の2ウェイチェアという珍しさから規格性と機能性でトップのポイントを獲得。いい意味で小川らしくないポップなカラーリングも審査員の注目を集めた。続いては雑貨カテゴリーですね。こちらは、調理器具部門と、便利快適グッズ部門の2部門になってます。でまずは皆さんには調理器具部門を見てもらおうと思います。続いては調理器具部門。採点はご覧のように審査員が個人的に面白い、使ってみたいと思ったかどうかを基準に順位付け、合計得点が最も高かったギアが最優秀賞となる。ノミネートされたギアは最多の9品、特化型から万能型まで幅広いギアが集結。これは一番いいです、うん、これが一番いい。でモンサワー島だから、ああすごい、ここも取れる。おー、シラカップに接続できるのが最高にいい。お家で使いたい。レモンサワー、あーレモンサワーをよく飲むからです。なぜなら、こちらはキャプテンスタックシェラカップ調理器用レモン絞り。お酒好きにはたまらないレモン絞り用の道具。今回これなんですよ。あ、今回これだけなのね。これ別パーツ。これがなんかね、なんかいろいろつくやつ。これすごくない？だからこれだけの乗っかってんだ。そうです、それだけなんですよ。めっちゃマルチ、これマルチじゃん。でまあまあこれ買った人はこれ買わなきゃいけない。ああ、え、買う。でも両方欲しいもん。買う買う。オプションのシェラカップ用調理器も思わず欲しくなってしまう絶妙な組み合わせ。ここで審査員が絞り心地を体験。レモンサワーは出てこないですよ。あー残念。レモン全然回んないじゃん。え、あ、本当だよ。大丈夫、安定してます。あ、素晴らしい。なんか種もそこに。あ、いい、ここにテーブルがいいんじゃないですか。あ、テーブルちょっと作業台、なんかめっちゃ全然力入んなくても、絞れる。審査員も購入したくなる使い心地を見せたレモン絞り。
続いてのノミネートギアはオピネルピーラーティーデュオウッド。1本で野菜の皮むきから千切りまでできるアイデアグッズ。持ち手にはブナ材を使用し、デザイン性にも富んだピーラー。こちらも使用感を確かめる審査員。料理教室、はい、こっち持ってで、吸ってやれば、こっちを吸ってやれば、確かに、うん、あ、なるほど、初めてピーラーを教えてもらいました。ためになった。本当 だ、怖くて私も知らなかった。え、これが、うん、逆になるとピラ、え、プル、プル、ピラポ、ピリピリ、ピリピリ、あ、シリシリ、あ、そう、シリシリだ、ラペ、ラペとかこれ、お、すごい、そうそうそう、あ、いい、これめちゃくちゃいいっすね、これ人生で初めてですから、こういうの便利グッズ、すごいじゃん。すごいすごい。大根とかごぼうとかもいけると思う。あ、ごぼういいっすね。じゃがいももいけるね。あ、じゃがいもも、あ、すごいこれ、すごいじゃん。いいかも。なんかしかも可愛いっすよね、このハンドルとこの、可愛い、しかもオピネルのね、ナイフと、オピネルガチ、うん、可愛い、オピネルガチ、贈り物とかにも良さそう、うん、そう、プレゼント、あー、確かに。毎日の料理が楽しくなること間違いなしのピーラー。続いてのノミネートギアは陶具ジュール。焚き火で十分に熱することで瞬時に飲み物を温めることができる一品。お酒からコーヒーまで様々な飲料で試してみるのも楽しみ方の一つ。焚き火にダイレクトで入れるんですか、うん、そう、焚き火にダイレクトで入れてましたね。でその飲み物にダイレクトで入れる、ダイレクトで入れた。コップには気をつけて、コップに気をつけたからね。そう、灰とかは大丈夫ですか。よく灰は入ります。灰、うん、はい、味飲んではない。何これで、ね、ワイン飲んで、あ、飲んだ。これビールの、僕も飲みました。私もビールだ、ね、ビール。味が変わるんですか。いや、なんかドイツかなんかであるんです。あるんです、ね、ありますね。で、なんか泡がこう、うん、わーっと香ばしくなる。ホットビール、なんか黒ビールにするとちょっと甘く感じる泡が、泡がすごい美味しくなったっ、うん、泡が美味しく、あ、細かく出てくるんですね、泡が、うん、あと冷えたコーヒーとか、あ、そうですね、温め直し、あ、まあ、温め直せばいいんだよ。独創的なギアばかりの調理器具部門、続いては人気シリーズの新商品、キャンプオーパーツ折りたたみシリコンムシェラ。シェラカップの上でセイロ蒸しを楽しめるムシェラシリーズの新作。折りたたみ式のシリコンタイプで持ち運びも気軽にできる。これ収納はめっちゃいい、ね、うん、あ、うん、それはいいね。なんやかんやいいですよね、蒸しの、なんか汚れないというか、うん、そう、汚れないのは、そう、いい、そうね、確かに蒸すのね、そう、油汚れとか考えなくていいからね。続いてのノミネートギアは五円背徳パン24センチ。あらゆる料理に対応できる中華鍋。焚き火料理に適した長めの取っ手、安定しやすい平らな鍋底。24センチという絶妙な大きさながら、総重量は1キロを切るという扱いやすさも高評価。なんかその中の角度がちょうど振りやすいらしいですよね、うんうん、あ、そうなんだ、そう、返しやすい、良さげ、確かに、そうそう。まだまだ続く調理器具部門、続いてのノミネートギアはパスファインダー PFM40 クックセット。スウェーデン軍のメスキットをベースに作られた調理器具。ポット、パン、ウィンドスクリーンの3部品からなり、使い方次第でアウトドア調理の可能性を無限に広げられるアイテム。なんかここに木の枝が刺せるらしいんですよね。あ、あ、なんかこうやってね、そう、あ、なるほどね。ちょっとね、作りが痛い、そう、バリが怖い、うん、自分がもしキャンプ始めたての頃だったら割とこういうのにロマンは感じて、まあね、うん、道具っぽいよね、うん、そう、道具っぽさにワクワクはすごく出してくれてるアイテムだと思うんですけどね。いや、続いてのノミネートギアはこれでも芋のですね、ちゃんとした、うん、ぽいやつじゃなくて、可愛らしい。こちらの道具はブッシュクラフト JP ソロタコ。ソロキャンプにぴったりなサイズ感。
美味しさを追求し、本格的な鋳鉄を使用している。またニッチなのが出てきましたね。たこ焼き3粒ってさ、もうちょい大阪出身なんですけど、俺も神戸出身なんですよ。やっぱ3粒って、3粒はないわ。 6? なんかそれがソロで6とかになると、収納も変わってくるし、あ、子供とかと一緒にやっても楽しそうですけど、ね、まあまあそうだと思う。なんか、ね、みんなただ兄弟でお前ら3つずつ頑張れみたいなのも面白そう。そうですね、誰かうまく焼けるかとか。そうそうそう、うん、確かに、うん、調理器具部門、残るノミネートギアは2つ。まずこちらがドベルグ13バーサタイルポット。なんといっても洗練されたデザインが特徴のアルミ製ダッチオーブン。調理器具部門最後のノミネートギアはビタクラフトクックギアステンレスダッチオーブンダブル。2つの深さの鍋がセットになったダッチオーブン。ステンレスとアルミによる5層構造で本格的なオーブン状態を作り出す。これはこうはならない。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 蓋は蓋の。蓋は蓋。なるほど。じゃあスキレットとダッチオーブンが。なるほどね。小物のやつしかあんまり使わないですね。それね、あれなんですよ。アルミ挟んであるんですよね、中で。あ、そう。5層か4層か5層。5層だったね。ちょっと軽い、ね、ちょっと軽い、確かにちょっと軽い、軽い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 。いや、もっと重いと思った、ね、で、その代わり蓋はめちゃめちゃ重い。蓋重いね。だからちゃんと多分密閉性が、うん、そうか、だから無水もいけるんじゃないですか。さらにはこんな魅力も。このね、リフターもなかなかちょっと優れてます。これですか。なんかね、テコの原理じゃないですけどね、ちょうどこの上げるときに、ね、蓋にこう引っかかるんですね。引っ掛けてさらに当てられるみたいな。あ、なるほどね。ああ、さらに立てられる。長さがちょうどいいんだ。そこ立てられる。置いて、ね、ちゃんとこう幅もこういい感じで、うん、スルッていかないというか、ね。2本なのがいいね。ね、そうそうそう。1本だとガチッとなる。確かに。これにて調理器具部門の審査が終了。では調理器具部門最優秀賞の発表です。ハピキャンプレゼンツキャンプ大賞2024調理器具部門最優秀賞に輝いたのは、キャンプオーパーツ折りたたみシリコンムシェラ。ウッド、ステンレスだったこれまでの同シリーズ商品と比べ、気軽に扱えるシリコンタイプが高評価。キャンプ飯を格上げするアウトドア用蒸し器が審査員の心をつかんだ。続いては便利快適グッズ部門。便利快適グッズ部門のノミネートギアは7品。調理器具部門と同様の審査基準で採点。こちらは7つのノミネートギアを一挙に紹介。エントリーナンバー1、コバーン、グルービー。ミリタリーデザインのシリコン製多機能バッグ。タオルで包んで叩けば上質なカチ割り氷が楽しめる。他にも湯煎調理や鍋敷きとしての使用など、さまざまな使い方ができる万能ギア。エントリーナンバー2、タキビズムマルチロングペグ。自由な発想から生まれた組み合わせ無限のロングペグ。通常のペグと比較してもその大きさは一目瞭然。焚き火周りを最大限に楽しむことができるマルチツール。エントリーナンバー3、タブマージコンテナ。全5種類の展開で自分好みにカスタマイズできる連結式のセミハードコンテナ。防水加工や止水ファスナーで中身をしっかり守ってくれる。中の仕切りが可動式なのも嬉しいポイント。エントリーナンバー4、トランクカーゴスタックカーゴ。こちらも連結式のツールコンテナ。オプションの仕切りは自由度が高く、自分好みの最適なコンテナを作り上げることができる。
エントリーナンバー5、ビリーブ社員カンパニーレイオンプレート。美味しい冷たさがいつまでも続く魔法のプレート。標準的な丸皿に沿ったデザインでお皿が安定しやすい。エントリーナンバー6、ムラコアロマオイルイントゥーザフォレスト。香りの専門ブランドアットアロマ監修のもと開発されたムラコオリジナルのアロマオイル。温かみと安心感のある木の香りがリラックスタイムにぴったり。エントリーナンバー7、ロゴスクッションキルト風呂敷。ダッチオーブンやランタンなどアウトドア用品の保管持ち運びにぴったりの風呂敷。サイズ調整可能なベルトループで大事なギアをしっかり包み込む。以上が便利快適グッズ部門のノミネートギア。栄えある最優秀賞に輝いたのはコバーングルービー。カチ割り氷、湯煎、食材の保存、さらには鍋敷きと便利の極みを見せた万能バッグが見事受賞。はい、続いては見ての通りですがファイヤーカテゴリーになります。ファイヤーカテゴリーは、焚き火台と燃焼器具の2部門になってます。焚き火台部門は文字通り焚き火台で、燃焼器具部門はそれ以外のバーナーやストーブなど火器類ちょっと全般になっているので、なかなか選考しにくいかもしれませんが、皆さんに選んでもらおうと思ってます。で、皆さんにはまず、燃焼器具部門の審査をお願いします。では見ていきましょう。燃焼器具部門のノミネートギアは9品。これらをファミリーテントと同じ項目で審査。今年から新設した部門で頂点に輝くのは一体どのギアなのか。よく使ってます。俺もよく使ってます、うん、すごい使ってるんですよ。めっちゃ使ってる。みんなお世話になってますね。みんな持ってるこれ。だいたい持ってますもんね、外製品。うん、持ってる。審査員たちも愛用するのは外スライドガストーチ ST487。 1300度の火力を誇る小型のガストーチ。なんか蓋がついたのが新しい。なんかこの蓋のところが、そう、なんかずっと炎がね、うん、出っ放しで終わるかどうかで触っちゃう。あ、それで火傷しちゃうのがあるから、なるほど、それでこういうのより安全になったんですね。素晴らしい、うん、キャップの一体化で従来のモデルより安全性が向上。しかしこんな意見も。なんかちょっと質感も変わった、うん、マットな感じでちょっと黄色かったですね、うんうん、そうですね、うんうん、それがなくなってシンプルになってかっこよくなったかなって、うん、でも私は黄色いのがあった方が暗闇でも見つかるから嬉しかったけど。これそうね、うん、そうなのよ。こうなってたらもう見つからないかな夜、うんうん、誰にも使いますからね。そう、まあね、これはもう最初に買ってもいいぐらい。家庭に一つ欲しいですね。確かにお家にあってもいい。一家に一台。一家に一台、うん、はい。続きましてこちら。これは基本的には待望の色ですね。黒がなかったから黒くしたっていう。そういうことですね。黒ばやりですねここ、うんそう。ユニフレームツインバーナー US 1900ブラックリミテッド。人気シリーズからブラックカラーが登場。マットな質感がキャンプサイトを引き締める。これはもうめちゃくちゃ息長い、もう売れまくってる王道ですよね。王道王道。でも色が変わったことでやっぱり若い人たちも、ね、ね、欲しくなるかなって感じしますけど、うん、パワーブースター。パワーブースターね、そう、ここについてるんですよ、このガス管の後ろ。効率が、あ、それか。ガス管の後ろにこの銅の板がずっと下まで行ってて、うん、ここで熱を持ったのをこれが温めてる。下までずっと伝わっていって缶を温めてくれる。あ、だから CB 缶でも使える、うん、それなりに寒くても大丈夫っていう。まあ間違いないですね、うんうん、一撃じゃん。カチカチしないでいいってすごい幸せなことじゃん、うん、イライラするやん、使えへん使えへんって罰ゲームですか。そう、
王道ギアのアップデート版が続いた燃焼器具部門。ここからはストーブ3品を一挙に紹介。まずはアラジンブルーフレームクッカー。名作ブルーフレームヒーターに調理機能が追加された実用重視の暖房器具。最大18時間燃焼を続ける効率の良さはさすがの一言。料理できますぜっていうところを押したのは名前にも出てますよ、ね、でちょっとコンパクトになってる、ね、すごい、ね、いいですね。アラジンっぽい色もいい、ね、色もね、うん、これね、かわいいよね。わかるよ、パッと見た、うん、続いてはギアミッション RRGER25。 ミリタリー風のデザインが目を引く石油ストーブ。値段安いっすね。ね、これコスパめっちゃいい。まあ、そこが安定してんじゃないですか、供給量も含めて。で、まあカラー、主にカラーをまあキャンプ向けにしてるという。あ、馴染みやすい、普通のデザイン、うん。一見同じような形状だけど、色も含めて、違いますね、コンセプトも含めて、全然違いますよね。ストーブ最後の一品は、フォアウィンズマルチヒーター。CB 缶で手軽に使える初心者でも扱いやすいガスストーブ。天板ではお湯を沸かしたり鍋物の保温も可能、うんうん、まあキャンプもね、こう燃料共有できると嬉しいのあるから、まあ、その辺、この辺まさに価値観だよね、どうするかは、うん、そうですね。でもそっか、1本で100分なかなか常用とかは難しいから。そう、そうだと思う、なんかだから、うん、そうですね、これをレギュラーにしちゃうと、そうですね、ちょっともったいない気がします、ね、うん、熱源も違って、ね、どれ選ぶかですね。そうですね、まさにもうスタイルなのか好みなのかですかね、うんうん、好みが分かれそうなタイプの違う3つのストーブ、審査員はどう判断するのか。続いてのノミネートギアはコールマンクールスパイダープロテーブルトップ。火床の下に簡易的なオーブンを搭載した卓上グリル。網の高さは4段階調節可能で、利便性も文句なしの一品。なんかでも机の上でピザが焼けるってなかなか夢ありません、うん、あ、まあ確かに子供とかね、ここで完結できるのですよね。そう、うん、まあだけど、まあそれこそだけど、これになるとどうしてもピザしか焼けないイメージですよね、うん、あ、スキレットを入れてなんだかとか、なんかそんな感じじゃないですよね。結局ハンドルが邪魔になったりとか。確かにね、うん、そっかそっか、うん、続いてのノミネートギアは外レギュレーター2バーナーグリッド ST528。 火口の広さや火力などが改良された外の定番ギア。マイクロレギュレーター搭載で低温時や連続使用時でも頼れるアイテム。前僕持ってたんですけど前の前の、はいはいはい、確かにちょっとこの引く口が狭くて、はいはいはい、料理するにはなんかお湯沸かすのはよかったんですけど、ちょっとなんかこうフライパンとかちょっと置きっぱり離れたらなんかそこだけ焦げてるみたいなのあったんですけど、これもしかしたらそういうのもなくて、まあ、そうですね、バーナーヘッド広がって、ね、いいのかなで、やっぱり2バーナーの割にやっぱね、さっき言った通りコンパクトですよね、うん、で風防外しちゃえばね、もう薄くなるし。そうなんですね、うん、使わなければ使わないで、うん、外して、まあ、だから理想は2台使いがいいですよね。まあそうですね、うん、できるものできないものがやっぱりあるんで、あ、うん、続いては特化型の燃焼器具、煙炉窯焼きマスター。煙突屋根の可愛いフォルムが特徴的なピザ窯。薪や炭のほかガスにも対応しているため、自宅でも楽しむことができる優れもの。いやー、でも薪もガスもいけるんですよね、確か。ハイブリッド仕様。ハイブリッド仕様だから自宅のベランダでも。こちなみにうちあるんですよ。あ、これ？はい。全く同じのが多分あって、結構よこれ使ってます。まあなんか どっちかっていうと家っぽいですよね。確かに、ね、なかなかキャンプに持ってくっていう大きさじゃ。はい、確かに、うちは普段はこのテラスにあってみたいな感じが、はい、もう定位置があるみたいな。
だから自宅だとやっぱりガスとかの方がいいってことだよね。そうですね、まあね、うん、隣近所ね、こういうちょっと煙とかね、嫌がるところもあるんで。燃焼器具部門最後のノミネートギアは天幕デザインペンタゴンストーブ。大きなガラス窓に映し出される炎は幻想的な雰囲気を醸し出す。みんなが炎を見れるみたいな。そうですね、ちょっと焚き火っぽい、あ、薪ストーブみたいな。でもちょうどここ自分の食べ物とかこう置いて、うん、幸運しながら見てるみたいな感じなんですかね。これもね、お得代わりになる。そうですね、とか物を置けるし、いいですね、確かに。注目のアイテムが勢ぞろいした燃焼器具部門。では燃焼器具部門最優秀賞の発表です。ハピキャンプレゼンツキャンプ大賞2024燃焼器具部門最優秀賞に輝いたのは、ソトスライドガストーチ ST487。 さらなる進化を遂げた王道ガストーチ、その小さいボディからは想像できない抜群の火力を誇る。耐久性、安全面も向上した完全無欠さで堂々の受賞となった。はい、皆さん最後でございます。焚き火台部門ですね。それでは早速審査していきましょう。焚き火台部門のノミネートギアは全部で8品。最も審査員の心を燃え上がらせるのは一体どのギアになるのか。まずはこちらの焚き火台から。モノラルワイヤーフレームソリッドラージ、独自のワイヤー構造で安定した火床形状を実現した焚き火台。大きくなった、なんか広く大きく見えるけど、うん、大きくなったかも少し、うん、なんか五徳がある分少し大きく見える気がするけど、サイズとかどうなんですかね。いや、ちょっと大きくなったのか、うん、もう一回り小さかったね、うん、今もう ここメッシュが標準、ね、はい、布はないかも。セラミックの、うん、だから落ち放題で今時ではないけれども、焚き火台の遊び直火の遊びができるって感覚があるかな、私、うんうん、こっちなんですか。ロゴスなんです。続いて審査員の目に入ったのはロゴスファイヤークックピット。名前の通り調理機能に優れた焚き火台。鍋のサイズに応じて位置を変えられるごとくは料理好きにも嬉しいポイント。メッシュも2段になるとそんなに落ちるの気にならないんだね。そうね、今のところ全然落ちてない感じがする、うん、そうだね、まあ、シンプルにしたって感じですかね、うん、すごくサイズ感も一緒ぐらいなので使いやすいサイズ。続いてはあの北欧ブランドの焚き火台。高級感ありますね、これは。ホテルに置いてありそうな感じで、そういう、まあ、ある意味所有欲を満たしてくれる、まあ、遊び道具系焚き火台かなと思いますね。ノルディスクファイヤーピット。他の焚き火台とは一線を画す上質な佇まいを見せる一品。大きな薪も置きやすく、シンプルながらも燃焼効率に優れた焚き火台。でもね、燃え尽きることなく綺麗に燃えてんのよ、ずっとさっきから、まあ、デザイン性重視な割にはちゃんと燃えてる、うん、素晴らしい、うん、それすごいことですよね、うんうんうん、機能としては十分、ね、続きまして DOD DOD リングを燃やせ。格闘技のリングを題材に作られた DOD らしい焚き火台。相変わらず遊び心があるというか、うん、いつもの薪の組み方とは違う炎の見え方というか、うんうんうん、ロープをうまく使ったロープをロープね、やっぱりそのリングをね、リングをうまくロープをね、あ、五徳、あ、五徳なんですね、あそこに、あ、なるほどなるほど、なるほど、うん、入れられるんだ、そのリングの、あ、四隅とかね、うん、これいいですね、うん、まあ、調理できる、うん、これ面白い面白いですよ、ね、面白い。続いても
ユニークな焚き火台が登場。ワイルドシングスファイヤーボックス、移動時は薪の収納コンテナ、キャンプ場では焚き火台として使用できるツーウェイアイテム。なんかあんまりないコンセプトというか、ね、箱と面白いよ、ね、焚き火台みたいな、面白いと思います。面白い。高さはここまである。そうそうそう、なんかそれもすごい、なんか火床が高い、うん、ここまでこれで多分五徳が多分2段階の高さで、うん、なるほど。面白いですね、今までにあんまりなかったよ、うん、発想が面白いですね、うん、これは本当に。あのアルミケース流行ったじゃないですか、うん、あーそっか、あの辺と並べとくとかっこいいかもね。確かに、うん、それもちょっと意識してるかもしれない、うん、焚き火台部門、ここからはミニサイズの焚き火台が登場。まあ、この前さ3つはコンパクトな、うん、そうですね、ちびちびと、ちびちびと、はい、で基本的にあれですよね、これ3台は薪もはもちろんですけど、うん、落ちてる枝とかやつを拾って、うん、まさしくこういうのですね。そうですね、一人でやるにはなんか楽しい部分もありますけどね。そうですね、うん、でこのモンベル、うん、はいはいはい、モンベルコンパクトファイヤーピット、バイカーや徒歩キャンパー向けのコンパクトな焚き火台、軽量さと丈夫さを持ち合わせ初心者でも扱いやすい。まあ、だからこの上に、まあ、スキレットとか置いて、はい、ここから入れやすいですよね。ああ確かに、うん、両側開くんですね、うん、まあ、風もちゃんと通ると、まあ、だから8800円なんで、コスパも、コスパもいい、はい、モンベルさんもらしい。そうですね。で次がこちらは遊ぶエボシ、遊ぶエボシ02。ギミック好きにはたまらない折りたたみ式ウッドストーブ、五徳を含めた全てのパーツが一体になっていることで組み立てが簡単で紛失の心配もない優れもの。多分これはかなり燃えがいいと思います。ああしかもまあ煙突効果もかなりありますよね、縦型で。だってこれ 480g、 相当軽い線ですね。あでもしっかりはしてますね。してますね。でこれもついてるんですよ。へえ、そうなんだ。でこれでロックして、これを確かあのこれで収納するみたいな。ああそういう、こういった感じになって、なるほどなるほど、すごい。面白い。で最後がソロストーブ、安定の、安定の。焚き火台部門最後のノミネートギアはソロストーブメサ、卓上で二次燃焼を楽しめる焚き火台。セラミックコーティングが施された表面は経年変化にも強い。まあサイズ感は似たところがあっても、うん、ちょっとそれぞれ違いますよね。個性際立つアイテムが名を連ねた焚き火台部門。はい、では、焚き火台部門最優秀賞の発表です。ハピキャンプレゼンツキャンプ大賞2024焚き火台部門最優秀賞に輝いたのはモノラルワイヤフレームソリッドラージ。規格性、デザイン性、機能性で多くのポイントを獲得。火の打ちどころがないバランスに優れた焚き火台がキャンプ大賞最後の最優秀賞となった。これにてキャンプ大賞2024最終選考は終了。はい、では今日は本当に皆さんお疲れ様でした。ありがとうございました。これでハピキャンプレゼンツキャンプ大賞2024閉会します。ありがとうございました。長時間のお付き合いありがとうございました。ハピキャンウェブサイトでは今回登場したギアの詳細とそれぞれの採点結果も掲載しておりますので、ぜひご覧ください。最後は各部門の最優秀賞を改めてご覧いただきながらお別れとさせてください。それではまた来年。